皆さんこんにちは。私は個別指導塾の講師として6年以上、家庭教師としては4年以上、生徒一人一人に寄り添うことのできる伴走者として勤めてきました。私が生徒様との指導で意識している点は以下の3点です。1、一人一人の個性を尊重し、寄り添う姿勢を大切にしています。2、生徒様の話に耳を傾け、共感する気持ちを大切にしています。3、生徒様が自分のペースで学習できるような学習方法や教材を検討します。特に3につきましては、学校の教材だけでなく市販のものや塾で使用されているような教材についても検討させていただきます。私が保護者様とのコミュニケーションで意識している点は以下の3点です。1、保護者様の立場に立って生徒様の成長や学習状況について分かりやすく説明します。2、保護者様からいただいた質問や要望は24時間以内に対応させていただきます。3、保護者様との信頼関係を築き、生徒様の成長をサポートさせていただきます。動画をご視聴いただきありがとうございました。体験授業に関するお問い合わせや体験授業の実施についてご連絡をお待ちしております。